ありがとうございました。八区足の踊りでした。ここで本日公演の歌舞団リーダーアリーさんからお客様にご挨拶をさせていただきたいです。それではステージへお上がりください。アリーさんどうぞ。アリアパドゥンマルハマド。各位来宾、各位朋友、女士们、先生们，晚上好。ご来賓の方々、友人の皆様、こんばんは。感谢大家出席今天的公演，非常高兴能与各位相聚在这里。本日の新京歌舞公演にご臨席いただきまして誠にありがとうございます。借此机会，我谨代表文化中国美丽新疆演出团全体成员，向为我们来访演出做了大量准备工作的 NPO 法人座四处之路中国驻大阪总领事館表示诚挚的謝意。この場を借りて文化中国魅力新京の代表として私たちの来日公演のために尽力した NPO 法人ザ・シルクロード中国駐大阪総領事館などの関係者の方々に心より御礼を申し上げます。希望今天的演出能让在座的各位感受新疆的活力和美丽，今后能够来新疆走一走、看一看。本日の公演により新京の活力と魅力を皆様に体感していただき、そしていつか新京まで足を運んでいただけたらと思っております。同时，我们更希望能够用歌舞表达新疆2300万各族人民的良好祝願。さらに歌舞を通じて新京自治区の2300万人に上る人民からの、今年3月に発生した東日本大震災で被災された方々に頑張れ日本というメッセージを伝えていきたいと思っております。为在今年3月发生的东日本大地震中受灾的民众加油打气。我们还要把这份心意转化为实际的行动，将今天的演出的一部分收入捐献给灾区的民众，衷心的祝愿灾区人民早日重建家園。そして本日のご公演の収入の一部を義援金として被災地に寄付いたします。一日も早い復旧復興を願っております。最后，祝各位朋友身体健康，万事如意。ありがとうございます。皆様のご健闘とご多幸をお祈りしまして、私の挨拶をさせていただきます。ありがとうございました。本日の
公演はお客様に中国新疆ウイグル自治区のパフォーマンスを紹介するとともに、公演の収益を東日本大震災の被災者の皆様に寄付することを目的としています。中華人民共和国大阪総領事館を通じて被災地にお届けしますので、張新副総領事へステージへどうぞ。新疆代表团的各位领导、各位同事、各位来宾、各位朋友，大家晚上好。尊敬する新疆代表団の皆様、ご来賓の方々、こんばんは。在这里，我先要表示谢意，感谢新疆派出了这样一个代表团，为我们关西的华侨华人和受灾的地区的日本民众进行这样精彩的演出。まず新疆からの歌舞団の華僑家事、また被災された方々へのこの素晴らしい公演に対して感謝の意を申し上げたいと存じております。感谢各位在百忙之中来观看今天的演出。またお忙しい中、本日ご公演にご臨席いただきました皆様に対しても心より御礼を申し上げます。还要感谢 NPO 法人、丝绸之路等友好团体多年来为中日文化交流所做出的努力和贡献。また長年来中日両国友好交流のために積極的な役割を果たしてきた NPO 法人座シルクロードを含めた各団体にも感謝の意を申し上げたいと存じております。今年3月11日，东日本发生了大地震，作为邻国的中国人感同身受。今年3月に東日本大震災が発生して、隣国としての中国の国民もそれを身をもって痛感しております。我们驻大阪总领馆和国内的有关部门、文艺团体，在日本的华侨华人、留学生，组织了一系列的以支援灾区为主题的各种活動。我が中国駐大阪総領事館は国内政府関係部門と芸術団体、また在日華僑華人留学生とともに復興支援をテーマとしたチャリティーイベントを数多く開催してきました。今天的演出也是这当中的一部分，而今天的演出又别具风格。本日の公演もその一部でありますが、それと同時にまた格別なものであります。大家刚才都看到了歌舞，那是来自我们遥远的新疆，那是一个美丽的地方，居住着很多民族的人，他们勤劳勇敢。皆様のご覧になった歌舞は中国の一番北西の端にあるここからはるかな距離のある新疆からいただいたもので、そこには勤労勇敢な人民たちが生息しております。我希望通过今天的演出，能把新疆人民对日本灾区的深情厚谊转达出去。也希望通过这场演出，请各来宾能够感受到新疆的风味，能够理解新疆、了解新疆。也希望你们去新疆看看。本日の公演によって新疆人民の思いがこの海を渡って東日本大震災で被災された方々に届けたらと思います。また、この公演を通じて新疆の魅力を感じていただき、いつか新疆へようこそいらっしゃいたいと思います。我预祝今天的演出成功，同时也祝我们在座的各位身体健康，万事如意。本日の公演のご成功を祈りまして、また皆様のご多幸をお祈りして私の挨拶とさせていただきます。どうもありがとうございました。这是我们今天歌舞团的义演的这个一部分收入，我们大阪总领馆一定会通过适当的途径转交到灾区人民手中。これは本日の公演の収入の一部ですけれども、義援金としていただきます。我が中国駐大阪総領事館は必ず妥当な形で無事に被災地に届けると思います。ありがとうございます。ありがとうございます。
続きまして日本の歌「氷雨」を聴きください。